大分市の田野浦ビーチには遊歩道に沿って多くの猿すべりが植えられています。猿すべりの花は赤や白、ピンクなど鮮やかな色でボリュームのある形が特徴です。7月頃から開花し見ごろを迎えています。猿すべりは初夏から秋にかけて長い期間咲くことから百日紅と呼ばれることもあります。ビーチを訪れた人々は鮮やかな花を楽しんでいました。ピンクのお花で可愛くてすごい綺麗だった。田野浦ビーチは先月1日の海開き以降、今年も大勢の海水浴客が訪れました。田野浦ビーチの遊泳はあさってまでですが、猿すべりは9月終わりから10月上旬まで咲いていて、散策などで訪れた人の目をしばらく楽しませてくれそうです。